特急列車通過特弁時。実質メニュー速報は対策しないでしょ。JR 東日本からお客様にお知らせいたします。青梅線五日市線エリアでは御嶽山、秋川渓谷があり、ハイキングには最適です。ぜひ青梅線五日市線エリアにお越しください。Thank you for watching.